こんにちは、カパパです。ここはですね、那須ですね。今年の1月初登山が那須だったわけなんですけど、それから半年経っちゃってますね。ちょっとこの先のですね、天狗の花があるんですけど、あの辺りでですね、ちょっと不幸な雪崩事故が起きちゃってからですね、僕はあんまりそれから那須にこう足運ぶことが少なくなっちゃいましてね。まあ今すっかり雪が溶けましたが、また那須をですね歩いてみたいと思います。ここは峠の茶屋の駐車場ですね。もう8時前ですけど、もうまあ満杯。まあ仕方ないっちゃ仕方ないですけどね。だいたいこの時間に来るのはですね、よくわかんない人たちばっかだと思うんですが、まあ、多分止められなくてそこら辺に路上駐車するバカも出てくるんですが、まあこれからまただんだん混むと思われます。お、朝日岳もねすごい綺麗ですね。じゃあ行ってみたいと思います。雪がないとくぐれる。パンパン。いやー、本当雪がないって楽だよね。前回来た時はね、当たり前だけど雪の中登ってきたんで、まあなんと楽なことか今日の。中野茶屋あとですね。いや、いい天気だ。休憩。はい、ミネロちゃん避難小屋です。ちょっとね、体調崩してからいまいち本調子じゃないんで、ちょっとここで大休憩。
今日はですね、ちょっと休養明けということもあって、チャウスの山頂、まあ、すぐそこなんですけど、チャウスの山頂行かずですね、あのぐーっとこっちに、あの噴火口の方ですね、爆裂火口か、爆裂火口の方、僕ら無限地獄っていう風に地元の人は呼んでますが、そっちを、まあ、斜面沿いにトラバースする形で牛ヶ首からロープウェイのですね、山頂駅の方にぐるっと回っていきたいと思います。出てないね。いつもね、あの辺から、そう、音とともにね、噴煙が上がって、噴煙というか、あの水蒸気ガスですね、火山性ガスと水蒸気が混じったのが、あのね、岩のとこからシュッて出てんですけど、今日はほぼないね。ナスはね、あそこから出ないと、まあ、どこから出てるかって、あの下の殺生石の方がいっぱい出てるんですね。で、殺生石が出てないと、この辺のが、もしくはこの裏の爆裂火口が火山性ガスバンバン出してるんですね。まあ、要はどこから出てるかの話でね、まあ、うまい具合にできてるんですよね。一応ね、耳を澄ますと、ほら、あそこでね、出て、まあ、あそこはいつも出てるんですけど、無限地獄はね、この向こうの沢なんですけど、ここら辺もね、火山性ガスと水蒸気は常に漂ってるんですよ。ところがね、今日はね、そんな風強いわけじゃないんだけど、全然出てないね。これ初めてかもしれない、こんな出てないの。いつもね、あそこら辺はなんか張り付いたようにガスが溜まってるとこなんだけど、ないね。峰の茶屋の避難後の小屋を出てね、だいたい7分か8分ぐらいです。あそこがですね、栃木県一の紅葉の名所となる乳母ヶ平ですね。あの乳母ヶ平の、あの、なんて言うんだろう、ベンチのとこ見えてますね。あと3ヶ月もすれば、もうこの辺は本当に色とりどりの絶景スポットになります。うん、ここの沢、あ、ちょこっとだけ出てるね。谷の向こう、まあ、無限地獄ですね。少な煙、あの音もね、聞こえるかな、こんな感じの音なんだけど、すごい控えめな音で、前のね、噴煙をちょっと別に動画でこう映しますけど、目の前がですね、無限地獄ですね。これ雲じゃないですよ、あの全て、蒸気、水蒸気、火山性ガス、まあその辺の、まあいわゆる火山の火口ですね。ここはもともと火口なんで、無限地獄ですね。岩肌がですね、まあ、黄色くなってるのが、これもちろん硫黄なんですが、ここはあの元硫黄の採掘所がですね、採掘所跡がどこだろう、そこら辺にあったんですけど、とにかくあの現状、チャウス岳の中で一番ですね、ガスの噴出が多い、それがここですね、無限地獄ですね。
煙、水蒸気の量が少ないです。ここは、この山はリピーター多いと思うんですが、この無間地獄来られる方も非常に多いと思いますが、この動画見ると、まあ、ものすごくうわーどうしちゃったのって、まあ、そんな感じに、まあ、撮る方いらっしゃると思いますね。行ってみる。いいの？いいよ。本当？うん。行ったことないでしょ。はい、牛学微分岐です。ちょっと株間は乳母ヶ平、行ったことないんで、ここを降りてですね、乳母ヶ平のベンチのとこまで行こうと思います。ここね、本当紅葉の時はよく絵はがきになるところがここですね、乳母ヶ平。おっと、崩れやすいね。どれ？ああ、うん。まあ、いつもさ、終わっちゃった後とかじゃない？うん。いや、すごいね。ね、そう。9時50分、乳母ヶ平です。ここはね、隠れスポットですね、那須の。めったに来ないしね、人。うん。オアシスって感じ。オアシス、そう。じゃあ、はい、乳母ヶ平。カウママ初めてだそうです。嬉しい、うん、はい、乳母ヶ平、あそこがね、牛学びの分岐だから、うん、無間地獄からずっと来て、あそこからぐーっと降りてきたんだね。こう降りてきた、うん、いや天気いいな、人がいないし、穴場だね。穴場だね。休憩。よっしゃ。疲れた。だいぶ降りたな。今からですね、氷炭池の方向に、ここから
5分ぐらいだと思うんだけど、氷炭池を見てですね、また戻ってきたいと思います。お、誰か来てる。こんにちは。いや、いい木道だな。これがね、裏側というか、西から見上げる茶臼岳、なかなかこういう絵ってね、ないんですか。あ、日光奇跡が咲いてる。ここまでなんだ。ちょっと見えない。まあ行けなくもねえんだけど、まあこの辺で終わりにしとくのが、あの秋になるとこの辺がずっと紅葉でね、茶臼の無間地獄のあたりまで、紅葉で、もうここは多分俺的に言うと栃木県一が綺麗かなと。ただここまで来るのに非常に労力がいるんで、努力した人しか来れないという。いやー、ここまで登り返してきたけど、先は長いな。よく登ったというか、よく降りたな。こんなきつかったっけかな。それ俺が年取ったからだな。もうあとね、あれがトラバーソルだから、あと 100m ぐらいですかね。もう牛ヶ首のあの道しるべがすぐそこに見えてますね。リハビリに来たんだけど、普通の山登り並みになっちゃった。いや、頑張って登ってきた。思ったより早く登れた。15分ぐらい20分ぐらい、ね、20分ぐらいで来たね。はい、分岐まで戻ってきました。なんか噴煙はまたね、一回強くやってまた収まっちゃった感じ。ここもね、本当はもっとすごいんですよ。ここ音もね、怖いぐらい。じゃあ牛ヶ首に行ってちょっと休憩してから、ロープ駅の方行きましょう。はい、10時37分牛ヶ首到着です。あそこは山頂ですね。あそこがさっきまでいた馬が出る。何かいるね。牛ヶ首はね、秋口来て強風で吹っ飛ばされそうになったとこです。
ちょうど稜線上にあってですね、美濃の茶屋、避難小屋と同様に風速10から20、日本海側にですね前線があるときは、30メーターなんていう風がですね最大瞬間風速的に吹くところですね、非常にあの風で大怪我をしたとか、まあ、それ以上になっちゃったっていうケースが多いところでもあります。10時45分、はい、小休止が終わりまして、そうですね、帰りはね楽しちゃおうってことで、うん、向こうに行かずにぐーっとこう回ってですね、ロープウェイの山頂駅か行って、まあ、アイス食いたいというもうアイス食いたいからロープウェイ乗って帰るっていう、およそ山をやる人の言う言葉とは思えないような理由でですね楽して帰りたいと思います。多分ね、そうすると車に12時前に着いて、で一風呂浴びてこってり系の飯でも食えるかなと、まあそんな感じで、カメラはここでストップです。ではでは、まもなく発車いたします。本日はロープウェイをご利用くださいまして誠にありがとうございます。山頂駅を後にいたしまして山麓駅に下ってまいります。